飲み込みますよね。ありがとう。水につけて飲むんじゃないですか。また小林さんの紫サギ丸飲みシーンが増えると、いや飲む瞬間が面白いですからぜひ、面白い、はい、せっかくなんていうんですか、殺してしまった命をちゃんと丸飲みしてほしいですね。捨てるんじゃなくて。なかなか食べないね。でも高不思議かな。あ、なんでそんな場で食べないのかな、まあ、僕らがね、つけるでしょ、ね、高不思議だね。首をちゃんと持たないと飲めないよ。飲もうよ。歩いてまで行って草むらの中入ってちゃう。ああ、隠れて飲むのか。邪魔なんだね、僕たちが。じゃあ行きますか。